ヤブマオはイラクサメイラクサ科の多年生植物である。カラムシと近縁でワミオはカラムシの別名であるマオにヤブを冠したもの。かつてはカラムシと同様に茎の植物繊維から糸を紡いで布を織った。ヤブマオの仲間はタンたタめ生殖をするため多形であり、分類が難しい。本種をボーアメリア・ジャポニカの変種として、 ボーアメリア、ジャポニカ、ミク、バリエーション、ロンスプカ、ヤハラとする場合もある。北海道から九州まで分布し、産地から人里まで幅広い環境で生育する。茎は枝を分けずに直立し、高さ80から100センチメートルになる。葉は長さ10から15センチメートルの巨子のある、卵状長楕円型から、卵円形で、先はお状に尖り、下面には、単毛が密生する。 葉の虚子は、下から上へ向かって、だんだん荒くなり、さらに大きくなる。死有同種であり、葉の脇から水上過剰を出し、茎の髪型では、メバナ状、下方では、オバナ状を出すが、オバナをつけない個体も多く見られる。メバナは、かなり小さく、集まって、丸い塊になり、火事にはほとんど、隙間なく連続して果樹につく。火器は、8から10月である。 AB ヨネクラ工事、カジタタダシ BG プランツワミオ学名インデックス、アーカイブド2011年8月28日、アットザウェイバックマシン、AB 原色野草観察検索図鑑、AB 日本の野草、雑草。ありがとうございます。